よし、これが継承、さっきとは違うとね、10本成長になります。継承だけね。いや、優勝して、さすがに優勝して、マジで。さすがに優勝してな。よろしくお願いします。ふう。集中していこうか。今回はちゃんと実況者とかも、実況解説は入れてる感じかな、多分。よし、オッケー。集中。さすがにテトリスで来ると思うけどね。ぷよぷよで来たら予想が、まあテトリスで来るだろうな。よし。まあタイプよもタイプよで。結構ね、コブ君ぷよぷよ、結構というかめちゃくちゃ強いから怖いんだけど。さすがにテトリスで来ると。よし。ふぅ。よろしくお願いします。集中。オッケー。トモくんがずれてくれたな。助かる助かる。よし。置き見せしたとかちゃんと咎めんのめちゃくちゃ大事だからね。相手が置き見せしてたとしてもそれを咎められなかったら意味がないから。いいよ、まずは幸先のいい。うん、それは強いな。あー、クソ無理か。いやー、今の連やられたな。うまいな。今の創生外し感のレオンうまくやれたね。ダブルダーカー組んだとこはちょっと火力に寄りすぎた説はあったかもな。でもな、さあ中開け。やべえ、やらかした。わかんなかった、積み方が。いやー、わかんなかったな、DK 砲の後が。どういう風に積めばよかったんだ、今の。社畜トリンか。わかんねえな。大海の一番左で社畜トリンで、今の正解は。DK 砲までは良かったけど。その後わからんかったな。
同点ね。なるほどね、分かったわ。やはりそういう戦法できてる系ね。いい、これちょうどラインアウトから3連発。 OK、 よし、いいね。中開けたいだな、めっちゃいい。うん、その形は強いな。でも相手がずれてはいるんで、俺もずれたか。オッケー、よし、いいね。15連までいいぞ。若干固まってる感はあるね、確かにね。あいみのこれは使ったら終わるから、うん、そこで中開けか。あー、自分の位置来んなって思ったら来た。くそ、いや、まあしょうがない。 FTFE の弱点だからな。10分の1穴来なかったらギリギリ耐えられたかなって感じかな。今のは微妙だな、かなり不利にはなってたけど、あ、まあしょうがない、しょうがない、しょうがない。 FTFE の弱点だから、こればっかりは確率だ。STSD 組んでやっぱ火力受けるのちょっと怖えな。あ、でもここは来なかったか。あー、ニーズスパフェね、死んだ。くそ、結構俺がパフェ済みのスローの時中開け組んでくるからな、反射行こうと思ったけどな。ユリオンってニーズスパフェか。ちゃんと心理戦をうまく使ってきてるね。
溜まって大丈夫か？ちょっと重いな。クソ無理か。いやー耐えられなかった。ワンチャンせがりそうであるけど、同点か。いやークソうまいな、テトリスシェイカーがやるな。いや見てはいたんだけどね、見て速攻で切り替えようかなと思ったけど間に合わなかった。そう、これ耐えられる。OK、すげえ IT ちゃんと見とかないとこれ怖いな。まあしょうがないかな、それは。この穴はちょっと厳しいな、柿穴いっちゃってたな。相手の連続され方もちょっと高度であったけど、よしよし、ちょっとこの後の火力の作り方難しかったけどな。
そう、押し切られたか。上部の釣りつらかったな。いやー、上部での競り合いがね、ちょっとね、お気にしちゃいたかったね。いやー、やるな。うわーやべ、リーシかけられた。うわー、どうしようかな、何でいこうかな。いや、橋明を信じる。俺は橋明を信じる。優勝！あっぶねえ！あぶねえ！優勝しました！あぶねえ！心臓が、やべえよ、もう怖すぎるだろ。中明け組んできたり、なんかパフェ取ってきたり、もうね、乱されたな、結構な。中明けが、橋明け組んだら相手さ、2列パフェ取ってきたりさ。こっちが軽くやったらさ、中開けるさ、レンズなかったりさ。いやー、結構心理戦うまくやってきたなー。ともくん、タイヤリでした。あぶねー、マジであぶねー。開幕の一戦も一先になって、一番決勝もこれ一先になるっていうね。いやー、怖えー、マジで。優勝しましたー。